別府市の明豊高校の卒業式。野球ファンの間ではすっかりおなじみとなった校歌が響き渡ります。学び屋を巣立つ生徒は169人。そんな中、仲間の手に抱えられこの日を迎えた一人の卒業生がいました。夢を諦めない、吉川康生さん。幼い頃から憧れていた明豊高校で甲子園を目指したいと、3年前大阪の親元を離れて野球部に入部しました。しかし新チームになって間もない一昨年の夏、練習試合中の不慮の事故により帰らぬ人となってしまいました。チームメートの突然の死に悲しみと戸惑いを隠せない仲間たちは、後世と共にという合言葉を掲げ、最後の夏を戦い抜きました。そして後世さんの夢だった甲子園出場を果たします。大分大会史上初となる3年連続の夢舞台でした。夏の大会が終わってからも明豊野球部はずっと後世と共に過ごしてきました。そして迎えた卒業の日。この日も後世と共に。学校の計らいで大阪で暮らす後世さんの両親と兄弟も参加しました。多分生きてたら逆に私来なかったんかなと思うんですよ。後世の生きた奇跡っていうか、そういうのをみんな、明豊のみんなを通して知れて。秋吉星座。はい。遠藤大表。はい。森山大表。びっくりです。で、全員が返事してくれたことに関しては本当にもう嬉しすぎましたね。大菅春人。卒業証書を受け取った仲間たちは3年間の思いを込めたメッセージを後世さんに送ります。最後、後世と一緒に全員で甲子園に行けたというのが一番思い出やし、みんな後世のために後世の分まで3年間できたのが本当に良かったと思うし、やりきれて良かったと思います。本当に感謝しかなくて、本当に今日ここに来れて良かったです。もうその自分の生き様を後世に見せつけてあげてください。で、俺こんな男になったで、こんなあの人間になったでっていう形で、もうほんまにそれが僕のあの子らに贈るエールだと思う。教室でもグラウンドでも苦楽を共にしてきた3年間、それぞれの道へと進む野球部。33人の絆は途切れることなく、これからも後世と共に歩み続けます。